あれだけの攻撃を受けて平然と。お前たち死人に未来を語る権利はない。お前たちはただまずは過去に眠っていればいい。柱が、まずい。このままでは。木遁、木分身の術。やるぞ、サツキ。あれってば、木陰のおっちゃんたちか。三人でやる気か。まずは先代様たちが分身体で様子を探る。今俺たちに重要なことは相手をしっかり分析することだ。やるぞ飛山、猿飛び。おお。劉備の陣中。そして切断のまま気を抜くな。良いな。分かっております。気を抜かずともどうにもならん。それほどの力を手に入れたのだ。一撃一撃が重い。忍びの神ともあろう者がこの程度で音を上げるのか。まだまだ。そうだ、もう少し力を試させてくれ。お前がこうなってしまったのは、カンナビ教に送り込んだわしのせいでもある。許せ、ドビトよ。今さらなんだ。詫びなら不要だ。元から失敗していたのだ。この世界はあんたがそれに気づかせてくれた。ただそれだけだ。他でとなろうもの3人集まってこの程度か。失敗のない世界、その幸せをお前たちはなぜ否定する。それは幸せであるとは神やろ。人は神は野よく失敗することで成長する。幸せとはその先にある。戦闘極端神数戦術頂上化物劉備の陣中力、想像以上の相手像。なるほど、この体、劉備が入っている分、すり抜けはできないか。だが、何の問題もない。あれだけの攻撃を受けて平然と。お前たち死人に未来を語る権利はない。お前たちはただまずは過去に眠っていればいい。おっちゃんたちが。なんだ今のは。奴の背にある黒い玉、それを爆発的に拡大させたのだ。二代目のおっちゃん。安心しろ、やられたのは全員分身だ。え、あ、そっか、そうだった。しかし、あの男、厄介な相手だぞ。俺は今、忍びの祖と同じ力を手にしたのだ。今までのお前らの常識では測れんぞ。オビト、お前がなりたかったのは、火影のはずだ。どうしてこんなことを。今さら説教か。遅すぎやしないか、先生。
あんたはいつも肝心な時に遅すぎるのだ。俺の死が火影でよかったよ。おかげで火影を諦められた。確かにあの時すぐにオビトだと気づいていれば、俺がオビトを止められたかもしれない。この忍び世界がこんなことにならなかったかもしれない。俺の死でありながら俺に気づきもしなかった。所詮そんなもんだ。結局のところ、あんたの歩んだ道は失敗そのものだった。おかげになれなかったお前が、おかげをバカにすんじゃねえぞ。何よりおかげになった俺の父ちゃんをバカにすんじゃねえ。大丈夫だってばよ。俺知ってっから、木の葉の誰より、人海中の誰より、オビトなんかより、父ちゃんが何一つ失敗してないこと一番よく知ってっから。だから行こうぜ父ちゃん。ああ行こう。いくら回復しようがダメージは与えられるんだ。連合のみんなで力を合わせれば、どんなに強いやつだって絶対にぶっ倒せる。どういうことだ。やつが江戸天生の術を作ったおかげで、こうして再び本気のお前と戦うことができる。本来ならばもうかなわなかった戦いだ。やはりこうでないとな。お前との戦いは、しかもどちらも江戸天聖、半永久的に楽しむことができる。こうして俺と戦うことがお前の狙いではないことは分かっている。お前の真の狙いは何だ。そうだな、少し昔話をしてやろう。柱間、お前は真珠というものを知っているか。真珠。まだ人がチャクラというその概念すら持たず、絶え間なく争い続けていた遥か昔、真珠はそんな争いに関わることなく、ずっと人々から真珠として崇められていた。ある日、千年に一度なるという実が真珠に宿った。その実には決して手をつけてはならないという伝承があった。争いに勝つため、それを口にした姫がいた。名は大筒かぐや。それが最初にチャクラを持った人だった。そしてかぐやの赤子は生まれながらにしてチャクラをその身に宿していた。赤子の名は大筒羽衣。チャクラの教えを解き、忍衆を始めた忍びの僧、陸道仙人と呼ばれた男だ。争いを止めるために禁断の実に手をつけた人が、その後どうなってしまったか説明がいるか。
その身に人が手をつけた時、人は呪われより憎しみ合うことを決定づけられた。忍びそのものがその愚かさを象徴する存在だとは思わないか。それならばいっそ大幻術によってやり直した世界へ移り住んだ方がよくはないか。それがお前の言っていた先の夢だったのか。ああ、だがほんの少し違う。どういうことだ。全てをここで話すのは野暮というものだ。ここで言えることは一つ、それをなすのはオビタ、他の何者でもない、この俺だ。なぜだ、なぜそうなってしまったのだ。お前は己の道だ。たとえ誰であろうと指図される義理はない。この際はっきり言っておいてやる。お前と未来を語り合う夢の時間はすでに終わった。今はそう、このひとときを楽しむ。